理解説。ゴジラだけじゃない。昭和の日本を破壊した伝説の怪獣映画ベスト10。ねえマリサ、昭和の映画館って独特のワクワク感があったわよね。特に怪獣映画が始まる時の、あの地響きみたいな方向、覚えてる？ああ、もちろんだぜ。最近のゴジラ1.0が世界中で大ヒットしたけどな。あの原点である昭和の時代には、ゴジラ以外にも日本中を熱狂させた個性的で伝説的な怪獣たちが、スクリーンで大暴れしていたんだ。そうなの。ゴジラは夢中で見てたけど、それ以外にも語り継がれるような伝説の怪獣映画がたくさんあったのね。その通りだぜ。CG がない時代に、日本の職人たちが魂と創意工夫で作り上げた傑作ばかりだ。今回は、ゴジラだけじゃない、昭和の日本を破壊した伝説の怪獣映画ベスト10を紹介するぜ。みんなの思い出の怪獣はランクインしているか、楽しみにしててくれよな。第10位。大巨獣学科。1967年。いよいよランキングの発表ね。記念すべき第10位は、一体どんな怪獣映画なのかしら？やっぱりゴジラみたいな、強くて怖い怪獣が登場するのかしら？まあ待てって、第10位は、ある意味ゴジラよりも異色な存在かもしれないぜ。なんと、あのアクション映画で有名な日活が、社運をかけてたった一本だけ制作した伝説の作品、大巨獣ガッパだ。日活って、あのスター俳優たちが大活躍する映画の会社よね。そんなところが怪獣映画を撮っていたなんて、全然知らなかったわ。なんだか意外だわ。だろ？だからこそ、数ある怪獣映画の中でも独特の輝きを放っているんだ。この映画が他の作品と決定的に違うのは、そのテーマなんだぜ。ズバリ、怪獣が主役でありながら親子の情愛を描いた物語なんだ。怪獣映画で、親子の愛、ますます意外だわ。一体どういうことなの？物語は、南の島に上陸した探検隊がガッパの子供を発見して、無理やり日本に連れてきちゃうことから始まるんだ。すると案の定、子供を奪われた親ガッパが、オスとメスの夫婦で怒り狂って日本にやってくる。この子供をさらわれた親が日本へ復讐にやってくるというプロットは、イギリス映画の怪獣ゴルゴに影響を受けたと言われてるんだぜ。なるほど。それで日本中が火の海に。ってことね。ああ、熱海に上陸して街を進むんだが、ガッパは行く手を阻む自衛隊の戦闘機を容赦なく4000度の高熱線で焼き払うだけで、あくまで子供を探すのが目的なんだ。だから無意味な破壊は極力しない。最後は人間が過ちを認めて、子ガッパを親に返して、親子3匹で南の島へ帰っていくんだぜ。怪獣も人類も誰も不幸にならない。まさに珍しいハッピーエンドを迎える作品なんだ。なんだか、他の怪獣映画とは全然違うわね。怖いけど、どこか切なくて、応援したくなっちゃうような、そんなお話なのね。その通りだぜ。だからこそ、日活唯一の、そして心温まる異色の怪獣映画として、堂々の10位にランクインだ。第9位。フランケンスタイン対地底怪獣バラゴン。1965年。第10位のガッパは、怪獣映画なのに心温まるお話だったわね。続く第9位は、どんな作品なのかしら？第9位は、その後の日本の特撮史を大きく変えたと言っても過言じゃない。まさに、原点にして転換点となった作品だ。東宝とアメリカがタッグを組んだ初の日米合作怪獣映画、フランケンシュタイン対地底怪獣だぜ。フランケンシュタイン、怪物の名前よね。それがどうして日本の怪獣映画に、しかも地底怪獣と戦うなんて、なんだかすごいタイトルね。ああ、その設定がとてつもなく斬新で、そして重いんだ。この映画のフランケンシュタインは、ナチスドイツが不死の生命体を生み出すために研究していた不死の心臓が、第二次大戦末期に広島へ運ばれ、そこで原爆の放射線を浴びて、一人の少年として再生した姿なんだぜ。被爆、想像以上にシリアスな背景を持つ主人公なのね。なんだか胸が痛くなるわ。なんて重い設定なの。そうなんだ。だから彼は単なる怪物じゃない。性格は温厚で心優しいんだが、その巨体ゆえに人間からは怪物として恐れられ、
真犯人である地底怪獣バラゴンの悪用の濡れ衣を着せられ、無実の罪で人間たちから追われることになるんだ。まさに悲劇のヒーローだな。なんて悲しい運命なの。でも、そのフランケンシュタインが怪獣と戦うのよね。その通りだぜ。巨大化した彼が、自分を信じてくれる人間たちを守るためにバラゴンと死闘を繰り広げる。この巨大な人型ヒーローが怪獣と戦うっていう構図は、後のウルトラマンなんかの元祖になった。まさに伝説の始まりなんだ。さらに、身長を20メートルに設定したことで、ミニチュアの作り込みが圧巻で、特撮がものすごくリアルなんだぜ。そうなんだ。後のヒーローたちの原点がここにあったのね。知らなかったわ。おまけにこの映画、劇場公開版とは別に、海外向けにラストで巨大なタコが出てくる、別のエンディングまで撮影されてるんだ。悲劇的な設定と革新的な映像で特撮史に名を刻んだ。まさに必見の一本だぜ。第8位、空の大怪獣、ラドン、1956年。フランケンシュタインの悲劇、心にずしんときたわ。さて、第8位はどんな怪獣なのかしら？今度は少しは明るい話だといいんだけど。いや、悪いが今回も悲劇だぜ。だが、その悲劇性こそがこの映画を不朽の名作たらしめているんだ。第8位は、ゴジラ、モスラと並び立つ東方三大怪獣の一角、空の大怪獣ラドンだ。ラドン、その名前は聞いたことがあるわ。ゴジラとはまた違ったタイプの怪獣よね。確か、空を飛ぶ。その通り、この作品の最大の功績は、日本の怪獣映画に初めて色をつけた、東方初の総天然色怪獣映画であることだ。モノクロのゴジラが持つ恐怖とは違う、鮮烈なスペクタクルとしての怪獣映画の道を切り開いたんだぜ。カラーになったことで、表現の幅もぐっと広がったのね。どんなお話なの？物語は九州の炭鉱が舞台で、前半は古代昆虫メガヌロンが人を襲うサスペンスフルな展開だ。そして、そのメガヌロンを餌にするラドンが姿を現す。こいつはマッハ超の速度で空を飛び、ソニックブームだけで西海橋を叩き折るんだから圧巻だぜ。すごいスピード感。それをカラーで見たら、迫力満点だったでしょうね。ああ、だがこの映画の真骨頂はクライマックスにある。実はラドンは夫婦で、傷ついた相棒を思う一方が必死に、そして命がけで守ろうとするんだ。そして最後は、阿蘇山の噴火に巻き込まれ、二頭が寄り添うように一緒に溶岩の中へ消えていく。その姿は、あまりにも美しく、そして悲しいんだ。なんて切ない最後なの。ただの破壊獣じゃない。そこには確かに愛があったのね。だろ？そのあまりにも悲しく、そして美しいラストシーンは、怪獣映画史に残る名場面として、今も語り継がれているんだ。第7位、キングコングの逆襲、1967年。悲しいお話が続いたから、次はスカッとするような怪獣映画が見たい気分だわ。第7位はどうかしら？任せとけ。第7位は、ただの怪獣映画じゃないぜ。なんと007みたいなスパイアクションと怪獣プロレスが合体した、東宝創立35周年記念作品、キングコングの逆襲だ。キングコングがスパイ映画に？なんだか想像がつかないわ。悪の組織とかが出てきて、世界征服を企んだりするの？その通り、悪の天才科学者ドクター風と、亡国の妖艶な女スパイ、マダムピラニアが暗躍するんだ。彼らの目的は、北極に眠る究極のエネルギー、エレメント X を手に入れることなのぜ。うわぁ、本格的ね。でも、そこにどうしてキングコングが関わってくるの？最初はドクター風が作ったキングコングそっくりのロボット、メカニコングでエレメント X を掘ろうとするんだが、失敗するんだ。そこで本物のキングコングに目をつけたってわけだ。このメカニコングが、後のメカゴジラの元祖とも言われてるんだぜ。ロボットのコングまで出てくるなんて、豪華絢爛ね。じゃあ、本物のキングコングは悪の組織と真っ向から戦うことになるのね。ああ、モンド島でゴロザウルスと戦うシーンは、1933年のオリジナル版キングコングへのリスペクトに溢れてるし、見どころはなんといってもクライマックスだぜ。ヒロインを人質に取ったメカニコングと、
それを助けようとするキングコングが、あの東京タワーで壮絶な大決闘を繰り広げるんだ。東京タワーで決戦なんて、最高のシチュエーションじゃない。怪獣とスパイアクション、どっちのファンも楽しめる。まさに一石二鳥の作品なのね。そういうことだ。怪獣映画に国際謀略サスペンスの要素を見事に融合させた、娯楽性抜群の一作として、堂々の第7位にランクインだぜ。第6位、モスラ、1961年。スパイアクションあり、ロボットありのキングコング、すごく面白かったわ。第6位は、いよいよ三大怪獣の登場ね。その通りだぜ。第6位は、それまでの怪獣映画の常識を根底から覆した、美しき革命児、東宝が色彩豊かなカラーワイドスクリーンで世に送り出した、ファンタジーの傑作、モスラだ。モスラ、極彩色の大きな羽を持つ、あの怪獣よね。ゴジラやラドンとは全然イメージが違うけど、どうして革命児なの？まず、モスラは破壊のためじゃなく、インファント島という南海の島の守護神として、ある目的のために行動するんだ。つまり、怪獣映画で初めて明確な善玉として描かれた、それまでの怪獣像を根本から覆す存在だったんだぜ。なるほど。ただ暴れるだけの存在じゃないのね。その目的っていうのは？物語の鍵を握る、身長30センチの双子の妖精、小美人の救出だ。悪徳公領士に誘拐された彼女たちを取り戻すために、モスラは卵から帰り、東京を目指すんだ。この小美人を、当時の超人気アイドル、ザ・ピーナッツが演じたことも大きな話題になったんだぜ。ザ・ピーナッツが、それはすごいわね。じゃあ、モスラは最初からあの美しい姿で登場するの？いや、そこがこの映画のすごいところだ。モスラは、卵から幼虫そして繭から成虫と成長していくんだ。特に幼虫が東京タワーをへし折って巨大な繭を作るシーンは、特撮映画史に残る伝説の名場面だぜ。そして繭から浮かした成虫の姿は、まさに圧巻の一言だ。成長する怪獣なんて初めて聞いたわ。いろんな姿が見られるなんて、すごくワクワクするわね。だろ？そして最後は、小美人を無事に助け出し、ふるさとの島へと帰っていく。怪獣を倒さずに物語が終わるっていう、当時としては衝撃的なハッピーエンドなんだ。ファンタジーとスペクタクルを見事に融合させた、まさに不朽の名作だぜ。第5位、大怪獣決闘、ガメラ対バルゴン、1966年。モスラの話、感動的だったわ。守るものがある怪獣って素敵ね。さて、第5位はどんな怪獣なのかしら？よし来た。ここからはベスト5だぜ。第5位は、これまで紹介した作品とは全く経路が違う、超ハードな一作。ガメラシリーズ初のカラー作品にして最高の問題作。大怪獣決闘ガメラ対バルゴンだ。ガメラ、子供たちの味方っていうイメージだけど、ハードでシリアスってどういうこと？子供が活躍したりしないの？それがこの映画の最大の特徴なんだ。なんと、ガメラシリーズなのに子供が一切出てこない。テーマは怪獣じゃなく、人間の底なしの欲望なんだぜ。物語も、巨大なオパールをめぐる、亀に目がくらんだ男たちのドロドロした密輸計画から始まるんだ。怪獣映画なのに、サスペンスドラマみたいね。仲間を裏切ったりするような、生々しいお話なの？その通りだぜ。仲間を見殺しにしたり、殺して金を奪ったり、人間の醜い部分がこれでもかと描かれる。そしてそのオパールが、実は深海獣バルゴンの卵だったんだ。帰ったバルゴンは、零下100度の冷凍液を吐いて、大阪城ごとガメラを氷漬けにしてしまうんだぜ。ガメラが、負けちゃうの？そんなのショックだわ。しかも大阪城までカチコチに。ああ、一度は完全に敗北するんだ。その絶望感がたまらない。だが、もちろんガメラはそれで終わらない。復活したガメラは、決戦の舞台琵琶湖でバルゴンとの壮絶なリベンジマッチに挑むんだ。うわぁ、熱い展開ね。子供向けじゃないからこそ描ける、大人のための怪獣映画って感じだわ。まさにその通りだぜ。しかも、この映画の同時上映が大魔神だったんだから、当時の映画館の熱気は凄まじかっただろうな。だからこそ、
この異色の傑作が第5位にランクインなんだ。第4位、大魔神、1966年。ガメラとバルゴンの決闘、大人向けで痺れたわ。いよいよ第4位だけど、次はどんな怪獣が来るのかしら？第4位は、厳密には怪獣じゃない。だが、その圧倒的な存在感と特撮技術で、日本の映画史に名を刻む唯一無二の存在。大魔神だ。大魔神、知ってるわ。でも、あれって戦国時代の映画じゃなかった？今回のテーマは昭和の日本を破壊した怪獣映画よね？よくぞ気づいたな、レイム。その通り、舞台は戦国時代だ。だがこの作品が持つ伝説性は、そんな時代設定の壁を軽々と越えちまうんだぜ。何せさっきのガメラ対バルゴンと同時上映だったんだからな。当時の映画館は、まさに興奮のるつぼだっただろうな。あのハードなガメラと大魔神が2本立て。それは伝説になるわ。一体どんなところがすごいの？怪獣じゃないのに、なぜランキングに？まず時代劇としての完成度が非常に高い。悪楽非道な領主が好き放題やる中、普段は穏やかな顔の武神像がいるんだ。その心臓を悪党どもが冒涜し、額にタガネを打ち込んだ瞬間、物語が動き出す。神様の像にそんなひどいことを、罰が当たりそう。その通り、虐げられた少女の涙と祈りに応え、武神像が血を流し、穏やかな顔が恐ろしい憤怒の層へと変わるシーンは鳥肌ものだぜ。そして動き出した大魔神は、約4.5メートルというリアルな大きさで、悪党どもを容赦なく踏み潰していくんだ。怪獣とは違う、神様の怒りなのね。悪い奴らをやっつけたら、元に戻るの？それがこの映画の深いところさ。一度燃え上がった怒りは収まらず、罪のない領民にまで牙を剥こうとする。だが最後は、少女が流す純粋な涙が、神の怒りを鎮めて土くれいと返していくんだ。完全懲悪じゃない、神の荒々しさと慈悲を描いた傑作なんだぜ。すごい。ただ怖いだけじゃない、神聖さすら感じるお話なのね。ああ、だからこそ、時代を超えた伝説として、この順位以外には考えられないんだぜ。第3位、三大怪獣、地球最大の決戦、1964年。神様の怒り、そして涙。大魔神は本当に深い映画だったわね。さあ、いよいよトップ3よ。第3位はどんな伝説なのかしら？ああ、ここからはまさに伝説の中の伝説だぜ。第3位は、怪獣映画というジャンルの常識を破壊し、新たな時代を創造した作品、三大怪獣地球最大の決戦だ。すごいタイトル。三大怪獣ってことは、もしかして、そのまさかだ。ゴジラ、ラドン、そしてモスラ、東宝が誇る三大スター怪獣が、この映画で初めてスクリーンに集結したんだぜ。まさに怪獣版アベンジャーズの始まりだな。夢の共演じゃない。でも、今まで敵同士だったりしたのに、どうして集まったの？それは、地球がとんでもない危機に襲われたからだ。5000年前に金星を滅ぼしたという、3つの首と2本の尻尾を持つ、あの黄金の宇宙超怪獣キングギドラが、ついに地球にやってきちまったんだ。このキングギドラこそ、シリーズ最強最悪の敵役として、今も君臨する伝説の宇宙怪獣だぜ。その強さは、まさに規格外なんだ。そんなのが相手じゃ、地球怪獣も一致団結するしかないわね。ところがそう簡単にはいかない。モスラが必死に共闘を呼びかけても、ゴジラとラドンはいつも我々をいじめていた人間を助ける義理はないってそっぽを向くんだ。小美人を通訳にして怪獣同士が会話するこのシュールな怪獣会議は、この映画最大の見どころだぜ。怪獣が喋るの？しかも人間嫌いって、じゃあどうやってキングギドラを倒すのよ？ゴジラとラドンが傍観する中、か弱いはずの幼虫モスラが、たった一人だけで必死にキングギドラに立ち向かうんだ。キングギドラに一方的に攻撃されながらも単身で立ち向かうモスラのそのけなげな姿が、2匹の心を動かすんだぜ。そしてついに地球怪獣連合軍が結成される。それまで人類の敵だったゴジラが、初めて地球を守るために戦った、まさに歴史が動いた瞬間だ。人間側のドラマもローマの休日みたいで面白いんだぜ。
怪獣映画の歴史を変えた、まさに金字塔だ。第2大怪獣空中戦ガメラ対ギャオス1967年。地球怪獣連合軍、胸が熱くなったわ。でも、ついに第2位ね。一体どんな伝説が待ち受けているのかしら？第2位は、ゴジラと人気を二分した、もう一人の偉大なヒーローの伝説だ。この作品によって、子供たちの絶対的な味方という最強のアイデンティティを確立した。大怪獣空中戦ガメラ対ラオスだぜ。ガメラ、そしてギャオス。ガメラのライバルとして、すっごく有名な怪獣よね。この作品で初めて出てきたのね。ああ、そしてこのギャオスこそが、ガメラを真のヒーローへと押し上げた最高の好敵手なんだ。夜行性で人肉を好み、口から放つ黄色の超音波メスであらゆるものを真っ二つにする、シャープで冷酷な悪役なんだぜ。容赦なく人を襲い、血を吸う姿は、まさに悪魔のようだ。ひえー、人肉を好むなんて怖すぎるわ。そんな凶悪な怪獣を相手に、ガメラはどう戦うの？ギャオスは名古屋の街を襲撃し、名古屋城の天守閣や走行中の新幹線まで破壊するんだ。その圧倒的な強さの前に、一度はガメラも深手を負わされる。だが、ここからがこの映画の真骨頂だぜ。人間たちが、ガメラを助けるためにとんでもない作戦を考え出すんだ。人間とガメラが協力するのね。どんな作戦なの？その名も、回転作戦。人工血液でおびき寄せたギャオスを、ホテルの回転展望レストランに乗せてぐるぐる回し、目を回させて朝まで足止めするっていう、特撮史上、最もユニークでクレイジーな作戦だ。レストランで怪獣の目を回すですって、そんなの考えた人、天才じゃない。だろ？この奇想天外な発想こそ、子供たちの心をわしづかみにしたんだ。そしてクライマックス、H 少年の声援を背に受けたガメラは、富士山麓でギャオスとの最終決戦に挑む。自分の足を切り落としてまで抵抗するギャオスを、最後は河口へと引きずり込んで勝利するんだぜ。子供たちの声援がガメラを強くする。まさに正義のヒーローの誕生ね。そうだぜ。ガメラと子供たちの絆、そして最高のライバルギャオスの誕生を描いた、シリーズ最高傑作との呼び声も高いこの作品が、堂々の第2位だ。第1位ゴジラ1954年。ガメラとギャオス、最高のライバルだったわね。いよいよ、栄光の第1位の発表よ。一体、どんな伝説が私たちを待っているの？これまで数々の伝説を紹介してきたが、第1位はもはや伝説という言葉すら陳腐に聞こえるかもしれない。すべての始まりにして、今なお世界に影響を与え続ける不滅の金字塔。ゴジラだ。ゴジラ、やっぱり1位はこの作品なのね。日本の怪獣映画は、ここから始まったんだものね。そうだぜ。だがなレイム、この映画がただの怪獣映画の元祖というだけで1位になったわけじゃない。この作品には、日本人として、いや、人類として決して忘れてはならない、深い重いテーマが刻み込まれているんだ。重いテーマ？それは、もしかして、この映画が作られたのは、第五福竜丸がビキニ干渉で被爆した、まさにその年だ。ゴジラは、人間が生み出した水爆実験によって安住の地を追われた、いわば水爆の申し子なんだ。その全身に放射能をまとい、口から白熱光を吐いて東京を火の海に変える姿は、戦争の記憶と核兵器への恐怖、そのものだったんだぜ。そうだったのね。ただ怖いだけじゃない。その背景には、当時の人々のリアルな叫びがあったんだ。その通りだ。だからこそ、ゴジラを倒す手段もまた、科学が生み出した悲劇的な兵器だった。芹沢博士が発明したオキシジェンデストロイヤー。彼はその悪用を恐れ、その封印のため、ゴジラと共に自らの命をも葬り去るという、壮絶な決断を下すんだ。人類への継承と、未来への祈りを込めてな。なんてこと、ゴジラを倒すために、また新しい悲劇が生まれてしまったのね。そうだ。そして物語は、山根博士のあのゴジラが最後の一匹とは思えない、という、重い継承の言葉で締めくくられる。単なる娯楽じゃない。文明への痛烈な批判と、未来への祈りが込められている。だからこそ、
この映画は怪獣映画の枠を超えた作品として、永遠に語り継がれるんだぜ。総評、まとめ。はあ、すごかったわね。ゴジラからガメラ、大魔神まで、一口に怪獣映画って言っても、こんなにいろんな物語があったなんて、本当に驚いたわ。だろ？単に街を壊すだけじゃない。そこには人間の欲望があったり、悲しい愛の物語があったり、そして科学への継承があったり、昭和の怪獣映画は、ただのパニック映画じゃない。深いメッセージが込められた人間ドラマでもあったんだぜ。本当にそうね。CG のない時代に、知恵と情熱だけであんなにすごい映像を作り上げたなんて、日本の特撮技術って本当に世界に誇れる宝物だわ。ああ、その魂は今も色あせることなく、世界中のクリエイターに影響を与え続けているんだ。今回紹介した映画をきっかけに、みんなももう一度、あの頃の興奮とロマンを思い出してくれたら嬉しいぜ。面白かった。あの怪獣、大好きだった。って思ってくれた方は、ぜひ高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。あなたの心に残る昭和の名作があったら、コメントで教えてくれると嬉しいわ。